が予定地点で罠にかかったわ。捕まえに行って、あんまり乱暴しすぎないように。少しだけ乱暴するのは？彼には生きて健康な状態でいてもらう必要があるわ。あとは私に任せて。クロソビッチを捕まえ尋問する。それからフロストフと23ソサエティの隠れ家に向かう。いいだろう。了解した。通信終了。
今の音は。このお前、大丈夫か？鍵を見つけないと。ラケ、今どこにいる？誰が、助けろ！もうついてるわ。お前ら！俺はなぜここにいる？どういうつもりだ？ミカエル、お前はそんなバカじゃないだろう。 23S にヘコヘコしやがって、クソ。それでいい気分。さっさと知っていることを全部言え。俺は何も知らない。ただの運び屋だ。連中に銃と弾薬を渡してただけだ。あとは時々あの不気味なバシリスクにコンパニオンを提供してたくらいだ。それだけなんだ。演技が下手くそね、クロソビッチ。私を怒らせるな。もしかするとアメリカ人のエンジニアが誘拐されたとかなんとか聞いたかもしれない。アメリカ人のエンジニア？ああ、軍属じゃない。ダムか何かを修復してるらしいけど、知ってるのはそれだけだ。本当だ。フロスト、誰だって聞いたことがあるでしょ。奴はどこ？フロストフなんて名前は知らない。くそー、痛い。頼む、やめてくれ。フロストフよ、セルゲイ・フロストフ。ラケル博士よ。ラケル、知らない。そんな奴は知らない。神に誓って本当だよ、知らないんだ。下手な嘘をつくな。シャイン、やめろ、落ち着け。こいつは嘘つきよ。違うよ、嘘なんてついてない。信じられないわ。このゴミクズの相手は任せるわ。終わったら隣の部屋に来て。あいつを俺に近づかせないなら何をされたって構いやしねえ。23ソサエティについて知っていることを全て言え。さもなくばまた彼女をここに呼ぶぞ。それだけはやめてくれ。分かった、知ってることは話すけど頼む、俺は関係ないんだ。さっきのは一体何だ？彼に話す意欲がなかったからよ。意欲なんて言葉で片付けるな。自分が何をしたか分かってるだろ。効果あったでしょ。虐待はダメだ。君も分かってるはずだ。効果はあったでしょ。アメリカ人のエンジニアのグループがこの近くで分離派の部隊に拉致された。
エンジニアたちを見つければ 23S に直接潜入できる方法も見つかるだろう。本当に？ああ。ほら、うまくいったでしょ。私もよ。民間人のエンジニアを誘拐するというのは分離派の優先度の高い目的かしら。いや、そうよね。もし分離派がこれに関わっているとすれば、彼らは単に配達サービスを実施しただけよ。頼まれて誘拐した。おそらく23ソサイティのためにね。ああ、分離派は何かを作るより壊す方が専門だからな。強化兵に加えて23ソサイティが作っているものは何？俺が知るか。23ソサイティこそが行方不明のエンジニアたちの鍵となる存在よ。注意してね。おそらく私たちは真実に近づいてるわ。ノバートの手がかりにつながればいいが。通信終了。